はい、どうも、こんにちは。今回でまた殺人探偵ジャック・ザ・リッパー続きからやっていこうかなと思います。前回は、やっぱ日を明けると覚えてないもんだよな。とりあえず、まあそうだよね、先生、ローリーの恩師が最近ちょっと怪しいと。で、その恩師を尾行してきた結果、この教会に着きましたと。この後ろにある教会ね。着きました。で、そこで警察に話しかけられました。で、終わりかな。で、ここからまたやっていこうかなと思うわ。よしよし、首をつかまないならどうでもいいぜ。うん。いつまでも油売ってないで行くぞ、シャーロット。まあ、でもそれは正しいよ。油売ってんじゃねえよ。決して、警ら中に絡んでくるのはあんまよろしくないよ。ちゃんとやってくれよ。油を売り始めたのは自分だろうが、そう主張してあげなアーサーは、アーサーを尻目に、ハリーはロンドン市街の人混みに踏み入っていく。あ、はい。引き止めてごめんなさい、アーサー。うん、ではまた。まあまあ、それは、うん。反省してください。シャーロットは小さく手を振ると、慌てた様子でハリーの背中を追いかけていった。不真面目な野良犬と真面目に付き従う若犬ってところが、うん、まあまあそんな感じだよな。まったく、あのハリーってやつ本当に嫌な刑事だ。てか、って言うけどあれじゃないの、ハリー最後の方でいいやつなんじゃないの。分かってるから。だいたいこれ実はいいやつだったパターンか、すごい闇を抱えてるパターンかどっちかだよ。ともかくいい時間つぶしにはなったな。はい、そろそろいいぞ。あ、行こうぜ。ああ。こう入るの怖いけどな、教会に。アーサーは軽く周りを伺うと、礼拝堂へ足を踏み入れた。だってさ、これで勧誘されるじゃん、多分。女、入ってしまったら。その勧誘の相手するのがだるいもん。お。はあ。礼拝堂に足を踏み入れた途端、アーサーはめまいがするほど美しい歌声に包まれた。まるで天から降ってくるようで透明で美しい歌声、声の主を求め、アーサーは我知らず祭壇を見上げる。いや、もう洗脳されてんじゃん、お前。もう、もはやもう洗脳されてるわ。あ、出た、ソシャゲ。ソシャゲ来た。そこにいたのは天使。ステンドグラスの幻想的な光に照らされて、金髪の天使が歌っている。金髪の天使が歌っているっていいな。あまりに美しいその声、あまりに美しいその姿、それはとても現実とは思えない光景で。落ち着けよ、相棒。もう危ない危ない、そうそう、洗脳されるとこだったよ。相棒。ジャックの低い声が脳裏に響き、アーサーは不意に我に返った。祭壇で歌う天使に向かって目を凝らす。よく見ろよ。うん。お綺麗な顔をしてやがるが、うん、あれは普通の人間だ。そうだな。天使じゃない。じゃあ、あれは。危ない、お前。もう危なかったぞ、お前。ああさ、ジャックいなかったらお前もうこの組織に入ってたわ、多分。貢いでたわ、多分。天使じゃない。祭壇で歌う美しい天使、めいた人物。その男とも女ともつかない美しい歌声には聞き覚えがあった。まあ、ラジオで聞いたよな。最近頻繁にラジオで流れている天使の歌声。その歌い手であるザフカ・エルビナー。あ、あれかな、このラジオがさ、あれじゃないの、その、洗脳媒体じゃないけどさ、こんな、ラジオで流すことで、あれじゃない、ここに入りたいって思う人増やしてんじゃないの。ザフカは自分の歌声が神にも届くと信じているように、迷える人々を救うものだと確信しているかのように一心に歌っていた。ザフカ・エルビナー、ザフカ・エルビナーのあのソシャゲ以外の右だ、いたぜ、立ち位置見たいわ。促されて目をやると、頭を垂れたあまたの信徒の中たちの中に真剣に祈るミシェルがいるのが見て取れた。これさ、歌ってる中入ってもバレないの、別に、特に。ギギギギギギギって言わんの、ミシェル。ミシェルは髪に祈るように両手を合わせ、歌に聞き入っている。危ないですね、洗脳されてますね。その間もザフカを歌い続ける。髪に捧げるこの歌声が人々の苦しみを救うと信じているかのように懸命に。歌声は大きく高まり、やがて小さく消えるように。賛美歌は終わりを迎える。大丈夫、新しい仲間ですよって言われない？ほーっと、礼拝堂中が大きなため息に包まれ、人々は顔を上げてザフカを見つめた。ザフカは集まった信徒たちに深く頭を下げ、ゆっくりと祭壇を降りていく。すると、あー！ザフカ様、ザフカ様、どうか、お慈悲を。うわー、これもザフカの顔よ。
あの一枚絵だったらすごいいい目してたけど、この目危ないよな。絶対悪いやつだよな。なんか絶対ってのもおかしいけど、偏見入ってるけど、なんか、思ったのと違う。優しそうな顔じゃない。ザフカの方位でいいのかな、方位に座るようにしながら、ミシェルが悲痛な声を上げた。大丈夫か、お前。すみません。どなたか。思ってた声と違う。思ってた声と違う。ゴリゴリのなんかねえ女の子の声かと思ったらなんか微妙なラインだな。あ、祭壇の近くに控えていた報復なのかな、なんかねえハッピーとか言うじゃん、ハッピーの歯もあれじゃん、ほうじゃん、だからわかんねえけど、報復の男がミシェルに声をかけると彼女はザフカの服から手を離し、報復の男と何かしらのやり取りをしていた。なんだ今何をした。俺は絶対危ない組織だって。何かを渡したな、お互いに紙のようだが。遠目から見ていたアーサーたちには彼らが具体的に何をしたのか判別することは難しかった。互いに紙を受け渡したということがかろうじて見えただけだ。ありがとうございます。それでは奥のお部屋にどうぞ。あー、金か、金だなこれ。これは金だな、この反応の落差は。ミシェルはザフカに促されるまま教会の奥へと導かれていく。どういうことだ。ザフカ様、どうか王子妃を。あ、また来た。あ、バンバン来るじゃん。ザフカ様、救済を。めっちゃ金渡していくじゃん。信徒たちは報復の男たちに何かを手渡し、ザフカに促されるまま奥の部屋へと導かれていく。アーサーもミシェルも追うため奥の部屋へ向かう人々へと続こうとする。そこの方、うん、すみません。なんすか。は、ザフカ様。しかしザフカに呼び止められてしまった。その先は、うん、記者をしていただいた人だけが入れる部屋になっています。喜びを捨てると書いて記者。記者ですか。はい。この距離でなら報復の男の持つ箱の中身が見て取れた。箱の中には決して少なくない量の紙幣が押し込まれているのが見て取れる。おそらく中に入るため信徒たちが施したのだろう。先ほどのミシェルのやり取りの内容はこの奇襲であった。やばい、今ちょっと前に言われた言葉を忘れるところだった。危ねえわ。皆様からの善意ある施しによって、うん、私どもの教団は運営されております。ぜひ活動へのご支援をお願いいたします。しねえよお前、金払いたくねえわ。ザフカは微笑みながら目録を広げる。そこに書かれた奇襲の最低金額はそれなりに高額だった。なんだ、金を渡さないと中に進めない仕組みなのか。まあ、潜入調査大事だからな。おお、これは嫌な匂いがプンプンするぜ。プンプンだね。同感だ。いかがされましたか。ああ、すみません。うん。実はここに来るのは初めてなんです。うん。事情を教えていただいても良いでしょうか。うん。そうだったのですね。うん、そう。わかりました。初めてなんですよ、僕。私でわかることでしたら。お答えしましょう。ちょっと歌声に導かれて申し遅れました。うん、神の家にようこそ。うん、私はザフカ・エルビナーと申します。声のイメージがやっぱ違うわ、ババアなんだけど。ザフカ割と年いってないか。これはご丁寧に。うん、僕はアーサー・ヒューイットと申します。はいはい。ザフカさんといえば、うん、最近ラジオでよく歌が流れてますね。うん、僕も耳にしています。うん、やはり生で聞くと一味違いますね。まあまあガチで上手い人はそうだよね。テレビとかで見るより多分ライブの方がすごいと思う。お褒めに預かり光栄です。どうも。優しく微笑むザフカと正対すると、アーサーは礼儀正しく切り出した。ではこの教会について伺いたいのですが、うん、ここはどういった施設なのでしょうか。ここはサルーフ福音教団の治める教会です。おう、なるほど。ザルーフ福音教団？知りませんね。アーサーは聞き慣れない名前に首を掲げる。ジャックへ目線を走らせると彼も小さく肩をすくめた。知らん、俺も初耳だ。うん、ご存じないのも無理はありません。最近できた
ごく新しい教団です。はあ、ははあ、できたというか私どもが作ったんですが。そのマークがあれか、福音かな。ではあなたは司祭様ではなく司教様。その違いが、ごめん俺あんま分かってねえそのアーサーの賢明な返しが俺には分かってねえわ。そのような身分制度は取っておりません。うん、私どもの団体では御使いと呼ばれております。やばいやばい、俺お使いって言うとこだった。ここは信仰による現世救済を目的とした教団なのです。やばいやばい、御使いだったんだ。危ないな、声入っててよかったわ。まだまだ規模も小さく救える信徒の数も少ないのですが、うん、教えを広められるように日々お勤めをしています。お疲れ様です。さすがは恥ずかしげに頬を染めて微笑んだ。要は信仰宗教か。うん、信仰による現世救済とは耳障りはいいが、何やってるかは答えてねえぞ。まあ、も答えないでしょ。金渡してだってな、奥に入るなんか、そんなの答えるわけない。絶対危ねえもん。宗教に関して何かを含むところでもあるのか、吐き捨てるようにジャックがつぶやいた。なるほど、うん、では先ほどおっしゃられていた記者についてお伺いしたいんですが。お願いします。そうですね、うん、記者とは常在であり常在です。教会の活動を支援するために金銭を支払うことにより、うん、罪が清められる善行を積むことです。同音異義語やめない？これ絶対狙ってるでしょ。常在であり常在ですって絶対狙って作ってるわ。うっさんくせえ、うっさんくせえ。それで、うん、記者を行えば奥の部屋に行けるとのことですが、あの部屋で具体的には何をするんでしょうか。絶対言わないでしょ。いや、それはやっぱ記者した方にしかちょっとやっぱ見せられないんですよねって言われるよ。それはザフカは不意に優しく微笑む。それは夢を見るような高骨とした表情だった。とてもいいことですよ。ほらほらほら、いいことって。危ない危ない。あなたもご興味がおありですか。うん、でしたらぜひ記者をお願いします。あれじゃないの、先生がさ、なんか髪燃やしてさ、あのおーってなってたからさ、僕のそのなんか薬もらえんじゃない、薬を。あいにく今は持ち合わせがないもので。あ、そうですか、うん、残念ですが仕方ありませんね。一回引こうや。どうか神が、うん、あなたと共にありますように。ありがとうございます。ありがとうございます、うん、では失礼します。失礼します。アーサー深く頭を下げると礼拝堂を後にした。アーサーの背中を見送った後、ザフカは寄り添っている信徒たちに向き直る。お待たせしました。うん、では参りましょうか。よかった。まあ、お前締め、アーサーが書いた瞬間クソ悪口言われると思った今。危なかった。しずしずとした歩みで彼らもまた奥の部屋へ向かう扉をくぐっていく。はあ、うわ、見れんの？俺は見れんの？俺お金払ってないけど見れるの？やった。ザフカは数人の信徒たちを従えて部屋の奥へと進んでいく。薄暗い室内には火が焚かれ、濃密な煙に満たされていた。光を焚くような甘い匂い。宗教的な儀式を行うための部屋には数人の先客がいた。うわ、神よ、神よ。いや、もう薬じゃん、薬食らってるって。これもう垂れてるもん、唾液が。救済よ、うん、はあ、お前垂れてるもん。先生、危ない手段。もう弱い人ほどこういうのにかかるんだから。床の上にひざまずいた高骨とした表情の人々が感謝の祈りを捧げている。かと思えば床の上に転がるようにして眠りこけてる人もいる。あれか、もうもはやアルコール的な、アルコールとかなんか、やっぱアルコールとか薬とかそこら辺だよな、含まれてんだろうな、この煙の成分に。意味不明の叫びを上げながら走り回っている者もいた。苦しみの中にいる皆さん、うん、今こそ私が神の奇跡を授けましょう。な、こっから何すんの？ザフカが神束を炎の中に投入すると室内の白い煙が一層濃密度を増していく。おお、なかなか壮観な眺めだな。あ、絶対議員じゃん。
お前固有の絵があったら絶対お前議員だろう、絶対議員だわお前。てかあれだな、ザフカは食らわないんだな。ザフカと市長はこの煙の中にいても食らわないんだな。謎すぎるわ。背後から声をかけられたザフカはその男に満面の笑顔で答えた。これはこれは、ほらアドラメリック様、やっぱり盛況なようで何よりだ。ありがとうございます。うん、何もかもアドラメリック様のお力添えがあってのことです。やばいな。ザフカ様。あ、こいつも薬くれ。あー、びっくりした。シンドかシンドか、危ない。今アドラメリック様が、アドラメリック様が今薬の影響を受けたと思った。ザフカ床に転がっているシンとジボンのような瞳で見つめた。どうなさいました。どうか歌をお聞かせください。どうかザフカ様。すごい空間だな、俺入りたくないこんな空間。どうか歌声を、奇跡を。ミシェル先生が一番ひどいわ。ザフカ、うん、聞かせてやるといい。うん、お前の歌声は彼らを救うだろう。はあ、ええ、もちろんですとも。ここでも歌うの。ああ、声が聞こえる。声かこれ。大きく深呼吸をして白い煙を胸いっぱいに吸い込むとザフカを歌い始めた。祈る人々に、眠る人々に、狂乱する人々に、天使の歌声が舞い降りてくる。ああ、ザフカ様。もう行っちゃってんなみんな。大丈夫か。ん、帰ってきた。次の手を打たないといけないからね。次何をしようかっていう。ミシェルの素行についてだが。はいはい。生活は質素、日々の食べ物もなるべく安く済むように工夫してるみてえだし、賭け事をしてるわけでもねえ。必要最低限のものしか買わないし、仕事だって真面目にこなしている。一見何の問題もないように見えるな。ただ一点を除いてな、あの女の行動で一番気になるのはやっぱり、やっぱりサルーフ福音教団。まあまあそうだな。ザフカは記者という言いつつ高額の金銭を要求してきた。そしてミシェルには多額の借金がある。ミシェルの借金の原因があの教会での記者にあることは明らかだった。ただ問題なのはあそこで具体的に何が行われているのかだが。俺見れたよ。実際に潜入してくるのが手っ取り早いだろうな。俺見れたよ今。これどうしよう。夜中に侵入してるけどゲームオーバーなりそう。でもなんか記者ってでもあれじゃん、言っても煙吸ったらさ、多分なんかザフカ様とアドラメリック様は別に特に煙吸ってもなんか問題なさそうだったけど、あれ多分煙吸ったら普通に多分惑わされるから、これ多分ね、記者をして中の様子見たらアーサーも食らっちゃうんじゃないかなと思っちゃうんだよ。確かに夜中に侵入って危ないしリスクあるしゲームオーバーになるかもしんないけど、まあ、これ多分ね、俺もずっと思ってたんだけど、やっぱこれ記者しちゃうと、煙吸ったら多分アーサーも危なくなっちゃうから、気持ちいい、ああ、気持ちいいよーってなるかもしんないから、こっちの方がいいと思う。夜中にでも侵入するか。へえ、うん、なかなか大胆だな、相棒。うん。泥棒の真似事をするのか。いや、そっち煙吸ったら危ない気がするもん、だって、普通に。人聞きの悪いことを言うな。うん。犯罪だってことくらい分かってる。うん、あくまで最後の手段だ。まあまあそう、最後の手段だから。おっと相棒、うん、仕事はとりあえず後回しだ。俺様の胃袋はまともな食事をご所望だぜ。あれかな、でもなんかあんまりこの初見のゲームオーバーないのかな、もうこれからって。なんか普通にすぐ話切り替わるもんね。なんか選択肢した後もこれもだっては食事を取りたいっていう話に切り替わってるから。お前のじゃない、うん、僕のだ。仕方ない、うん、空腹だと集中力も鈍るし、食事にするか。食事にしましょう。そう来なくっちゃな、うん、食いに出ようぜ。合宿また来た、まさか。あー、いなかったモブかと思ったマスターが。隣が、え、何よ、お前も距離詰めるの急に。あなたはやめてよ。パブで食事をするアーサーの隣の席にどかりと腰を下ろしたのは警官であるハリーだった。調子はどうだ探偵。あれ、なんか急に急に距離詰めるなお前ら。別にいつも通りです。
何の用ですか。まあ飯でも食って信仰を深めようってわけじゃねえだろうな。ジャックの言葉通りハリーに友好的な態度は一切見られなかった。むしろ剣なんだろう、剣な今にもつかみかからんとばかりの鋭い目つきだ。警官に問い詰められているような状態だが、パブの中で気にする者はいなかった。酒に酔った客ばかりだというばかりということもあるが、そもそもパブはパブリックハウスだ。どんな職の者がいても分け隔てなく接するのが流儀である。仕事の話がしたくてな。お前と俺のな。マジっすか。こそこそと嗅ぎ回っているみたいじゃねえか。誰の依頼だ。お前は一体何を追ってる。どこまで言ってんだこれ、プライバシーって。朝が今受け負っている依頼はミシェルに関することだ。どうやらハリーはどこからかそのことを嗅ぎつけ、ファブにまで乗り込んできたようだった。何のことやら。犬猫しか探せない探偵に何を言ってるんですか。来たね、皮肉返し。皮肉じゃないな出たね、返し来たね、返しが。とぼけんじゃねえ。反撃が出たね。ハリーはカウンターをこぶしていただき、顔をずいと寄せた。マスターがちらりと視線を向けるが何も言わなかった。ほう、面白くなってきたじゃねえか。面倒ごとのような気がするけど。まあね、絡んでいくんじゃねえよって話だよな。ちげえよ、どうやらこいつは俺たちが持っている情報が欲しいみてえだぜ。まあまあそうだよな。つまり逆に言えばってことは、警察側の持っている情報が僕たちにも役立つかもしれないということか。まあ交換だからな、あくまで。お名札、さすがは名探偵アーサーだぜ。まあ交換というか、まあこちらが少しでも得するようにしたいけど。だが、相手も警官だろう。情報なんてただで渡すわけがないじゃないか。まあまあ普通はそうだが、こいつならどうかな。もしこちらの情報に見合った見返りが手に入るんだったら、交渉の余地はあるだろうぜ。見返りか。確か彼は情報屋を使うと言っていたな。これはいい機会かもしれない。何をよそ見してやがる。近くに仲間がいるふりでもしてるのか。あいにくだったな。お前が一人なのは確認済みだ。まあまあまあ、わからないけどな。乱暴者のふりして意外と細かいのかもな。ま、あまり見た目で判断しない方がいいぜ。こういうやつほど裏で堅実だったりするからな。逆もまたしかりだ。ってことはシャーロットは裏は堅実じゃないってことか。いや質問に答えろよ。おお前の情報もくれることを条件にな。こちらも守秘義務があるんでね。そう簡単にカードは渡せませんよ。言ってる言ってる。はあ、カウンター車でアーサーの足が踏みつけられる。ハリーのブーツによってうねるように強く、ひねるように、ひねるようにか。くっ、なにこいつ。おいおい、ここは公共の場だぜ。でかい声出すんじゃねえよ。やば、タチ悪っ。酔っ払って騒がしい夜のパブ、ハリの暴力行為に気づく者はいない。いや、気づいたところで警察を敵に回すのを恐れ、見て見ぬふりをするような連中ばかりだろう。アーサーはバーカウンターに陣取るマスターを見やる。マスターだけは彼をしかと見て小さくなずいた。どうやら自分で解決しろということらしいマジかマスター。我慢する。いや反撃でしょ、女も当たり前だろバーガー。おい、さあいい加減素直に吐いた。踏んでやれよ。おい、ざけんなよてめえ。ジャックジャック来たな。いやー、おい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 、お前も言えやバカがよ。アーサーの、いやジャックの激高とともに体動く。ハリの拳を握り込み、カウンターに押し付けながら渾身の力で締め上げていく。なあ顔わし踏んでるんだが。顔やべえなお前、顔いってんな。いい度胸じゃねえか。んなどこら。おい、ドスの効いた声でハリーがうなり睨みつける。空いていた拳が固く握られ、アーサーはまた身構える。ほら酒だ。あ、マスター、ごめんモブとか言ってモブじゃなかった。一触触即発の空気に割り込むようにしてテーブルに2杯のエールが置かれる。乱入者のはパブのマスターだった。注文の品だ、残さず飲め。マスタークソ強いな多分これこれマスタークソ強い気がするな。これガキの喧嘩に止めてくれる人っぽい。酒なんざ頼んでねえが。じゃあ頼め、ここは酒場だ。
それに地上を持ち込むんじゃねえ。酒がまずくなる。マスター。マスター。そうかよ。マスターの言葉を鼻で笑うと、ハリーはアーサーの足を解放し、拳を解く。そしてテーブルに置かれたエールへ口をつけた。探偵よ。うん。俺は別にお前とやり合いたいわけじゃねえ。うん。ただ捜査に有益な情報が欲しいだけさ。それこっちのセリフだよ。それは。おお。こちらも同じですよ。言ってやれ。そりゃよかった。うん。俺たちは気が合いそうだ。マジか、これ来るのか、まさかハリーとの一緒に捜査する日が来るのか。もしかして互いに寝踏みするように2人はしばらくの間睨み合うつけた。だが先に目を伏せ、ため息を吐いたのはハリーの方だった。しょうがねえな。うん。じゃあこうしよう。お前がカードを見せてくれたら、こちらもそれに見合ったカードを切ってやる。いや、それもこっちのセリフなんだよな。お前が先に言えよな。待ってください。うん。それじゃ先にカードを見せる僕の方が。言ってる言ってる。無理じゃないですか。賢いぞ。そこは信じてもらうしかねえな。信じねえよお前。なんか食事に割り込んできて突然暴力振るってきた相手を信用しろと言われても、アーサーとした素直に承服するわけにはいかなかった。なあ、俺に代わってくれりゃ、こいつを半殺しにして情報を聞き出すなんざ朝飯前だぜ。一応警察なんだよねこの人。アーサーがハリーへの応対を決めかねていると、ジャックがハリー上にむちゃくちゃな交渉を提案しだした。それは交渉というより拷問と呼ぶべきものだった。論外だ、黙ってろ。あえて警察だからめんどくさいよ。ならこいつの言う通り素直に情報交換するつもりか。ギブアンドテイクだ。うん。思い切ってこちらのカードを開いてみよう。まあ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 、なんか大事なやつじゃなくてジャブを一回かませばいいじゃん。ジャブをどうしようかな。とりあえずここら辺一旦終わろうかな。やっぱ25分が俺のゴールデンタイムだから。じゃあ25分経ってるから、もうここで一旦切るわ。じゃあ、あざした。